よし、行くぞ。次の方、行きます。ということで、声が聞こえましたら自己紹介お願いいたします。あ、お疲れ様です。一ノ瀬うるはです。のせさん、いらっしゃい。来てくれてありがとう。ありがとうございます。ありがとうございます。はい、ということで、のせさん、ちょっと久々に喋るから距離感リセットされとるやないかい。距離感はだいぶリセットされてますね、今。なんで、この前メアと3人でコラボした時のいい感じに距離縮まったのに、ちょっとなんか遠くなってんな、また。そうでしたか。これぐらいじゃなかったですか、もともと。そんなことないか。もうちょっと距離近くなった気がしたんだけど、そんなこともなかったのかな。距離近めでいきますわ。そうだね、そうだね。ちょっと、ね、はい、せっかくのせさん逆突来てくれたということなので、今日は僕からコラボ企画のおねだりをしたくてですね、はい、いいですか、のせさん。はいはいはい。いや、もう全然物によりますね。いい、全然物によるのね。全然物によりますね。全然ちゃんと物によるの、ね、全然フリーオッケーではないです、ね、全然オッケーじゃない。あ、わかりました。ちょっとあのアシュミとやってた、はい、あのお部屋の写真の選手権やってたじゃないですか、はい、吐き気が本当に止まらなかったんだけど、あれを汚い対決をしたメアさんとやるのってどうですかね。え、リスナーさんの汚い部屋を、はい、そうです、汚いメアさんと見るってことですよね。汚いメアさんだけじゃないですよ。汚いメアさんとのせさんですよ。汚いメアさんと汚いリスナーさんの部屋だけなんだよ。のせさんも汚いだろ。なんで自分汚くないかのような言い方してる。なるほどなるほどなるほどね。あ、もう全然評論家みたいな感じってことですよね。いや、多分のせさんはお部屋体制あると思うけど、みやさんはお部屋体制ないと思うんですよ。確かに、だってみやさんは本体があって、ね、あ、そう本人が汚いだけだから、お部屋は汚いかって別に普通なんですよ、はいはい、あの人あれ結構えぐいっすよ。私でも結構打ってきましたもん、うん、あ、のせさんですら。いや、もううちが可愛いレベルではある、うん、マジで。視聴者から来るのそんなにえぐいの。いや、本当になんか、うん、動物飼ってる人とかもいました。え、部屋全体で。なんかコウモリ飼ってる方とかがいて、なんか糞尿とかもやばいらしいみたいなのをコメントで見ながら、そう、そういうのを見ながら、いや、ペットボトルの山みたいな部屋全体が。やばすぎ。絶対人間が住める環境じゃないだろそれ。そう、そういうやっぱなんかエリートたちがエントリーしてくるんで、ちゃんと覚悟を持って資格してくれないと飛びますよ、意識が。資格主僕だから、僕写真全部チェックするってことでしょ。そうですよね。だから田脇さんが全部見て、やっぱよりパンチ力があるものを、なるほどね、選ぶから、ちょっと一番ダメージ食らう可能性がある。次の日確定で僕休みもらおうかな。そうですね、多分メンタルを回復する時間が必要かもしれない、うん、そうだね。その日はいいけど、次の日が多分吐き気が本当にえぐいっすよ。覚悟して企画してください、それ。じゃあちょっと僕の気持ちの準備ができたら誘ってもいいかな。あ、もう全然いつでも OK です、うんうん、それなら。のせさん、これは NG 出してもよかったんだけどな、はい、いや、もう全然これいいんだね。全然 OK ですよ、うん、やりましょう、うん、ぜひ、うん、のせさんが怖いよ、僕は。じゃあ、のせさん、またちょっと僕の心の準備に何ヶ月かどうかわからないんだけど、はい、お誘いするね、はい。あ、じゃあ待ってます、うん、心の準備が終わるのを。分かった、頑張るね。逃げないでくださいね、うん、怖いよ。よろしくお願いします、田脇さん。早く帰って、待ってます。帰って待ってます。企画、素敵な企画待ってます。ありがとうございました。ありがとうございました。じゃあ次回の企画で会いましょう。お疲れ様でした。怖いよ、あの女。再来年ぐらいまで引き延ばさん、これに関しては。怖すぎん。